姿を。やっぱり酔ってても暑いか。暑いやろ。よっとかねがね、写真を。そうそう、撮って撮ってとかな。俺がこうお前のアフリカツインとこの串を取ってんかい一緒に。いい雰囲気やね。来てんや。そうそうこれも戸村で買ったの。そう。全部ともだ。なんか知らんけどね、串があってね。よかねえっつって。最初は誰かが焼肉のタレ付きのやつを買おうかって言ってた。そうそう、高橋さんがね、タレ付きは買うなっつって、出動っつって。